この10年間はですね、夢のように過ぎたといいますか、全て何もなかったところから AIIT という宇宙が生まれたというような感じで、今感想を持ってます。この10年間私は特に情報システムにおけるソフトウェア開発方法論について取り組んできました。10年間、非常に技術の流れは早いなと感じております。従来型のワトホール開発からアジャイル開発まで、様々進化し続ける方法論についてこれからも皆さんと共に学習できる場を作っていければと思っております。学生さんもですね、社会人の方が多いので、自分より、ある分野ではもう、たくさん経験を持っている方がいらっしゃっているので、共に学びながら成長してきたっていうところが非常に、多いと思います。実感としては本当あっという間でしたね。でうちの大学本当にいろんな多様性のある学生がいて、そういう学生たちで毎年プロジェクトを繰り返すんですけど、あっという間に時が過ぎていってプロジェクトの成果物を毎年出ていって出していって、そういう感じですね。大学にいる間よりもですね、この卒業した後のつながりといいますかチャンネルがですね非常に大きくて、未だにですね第一期生からずっとですね各期の学生さんたちがここに集まってきて、いろんなことをですねやってくれています。こういうふうにですね卒業した学生さんのつながりが非常に大きな大学じゃないかと思います。産業人材育成に特化したということで、この PBL をメインに据えた世界初の大学がこの AIIT です。やはり世の中の要請が強いものですから、産業界の強い支援を受けながらですね、また我々の持っている資本も少しずつ改善していきながら、今日まで一歩一歩、一年一年大きく発展し続けています。授業は結構実践的な内容が多いので、自分たちの特に仕事をしている人たちにはすぐ使えたりとか交流できたりする内容が意外とあるかなと思います。やっぱ見えてくるのが使ってくるんですよね。そういうところでやっぱもう一回学び直してみてから業務に当てはめてみるということはすごくためになりました。グループワークが起きて他の専攻の方たちともやり取りをたくさんしないといけないし、社会人の方とも一緒にやっていくのでそこで刺激を受けました。同じ年代ではなくて若い20代30代の学生といろいろ交流を持つことができてグループワークの参考になりました。Recently, I won a Red Dot Design Award, which I was very surprised at, and of course very pleased. And a lot of that I would like to, attribute to the things I learned at AIIT. Would be very supportive, so that was quite good. この10年20年を考えると、今はこの東京の、この東大井の場で、やっているこのシステムはですね、世界中をこの AIIT のシステムが応用になる、これを夢見ています。日々開発される新しい技術などに対応できた人材育成が非常に重要であり、私としてもこちらの大学でそういった教育に取り組んでいきたいなと思っております。企業間の競争が激しくなったりとか、国内だけでもこれ海外との競争も激しくなりますので、そこで実務でね活躍していただける人材を輩出するっていうのが、うちの大学の役割であるかなと思います。こうして生まれたですね AIIT という宇宙の中にいろいろな元素がですねすでに十分に蓄えられているというふうに考えてまして、この新しい宇宙で新しい構造を作り上げていく10年に次の10年はなるんじゃないかというふうに考えてます。非常に早かったという思いがあります。ついこの前、12月5日が記念する日ですが文部科学省から設置を認められました。もう本当にあっという間に10年が過ぎました。あと100年これを続けていけるかどうか、
まあ、これが AIT の使命だと思います。教育制度の改革を行い、学生とともに成長してきた10年間。これからも AIIT は産業界をリードする人材を育成するために挑戦します。